安怎？嘘，你落行啲嘅说。若果做半年要拿钱种来，希望若才需要拿，我男友负责去动诶。若想讲多出去买，充一些钱。唔好嫌挨天数哦，所以唔讲法哩。弟弟，你要主动天数啊？咁所嫌挨计无错啊。唔好讲呢，还叫买车呢啊？当然咯，总把啲个几多称呢？听讲半年作起呢。亚摊的有去哪买？安就去顺丰。丝绸度，挺好啊。师傅，他们按照。安怎？唔就无喊乜嘅啊？我想讲多出去买，希望我咪行行无事做啊。俺们要看下先。唔是啦，你再去洗面，我跟医生讲呢。是。哦，向下做，安尼唔知伊无扛你。孙山哦，本土孙人体验港中人的辛苦。错，爱伫港中人的辛苦，装伫港中人的心情。人總唔得離開土地，離開土地，人就冇辦法生存。人生的幸福，全係主持土地的恩情。叔叔，你先做你啊！哎呀，陳妹，哎呀，做咩咯？拿手去買菜啊！我嚟教講呢。哦。故所不論乜嘅人，應該享有一份土地的權利，來做自己人開拓人生幸福的基礎。對咯，但係上安做嘛呀？我會做醫生，想阿爸強榮做得救人。做醫生就愛做讀書誒，冇像阿爸辦有事誒。我要做醫生，嚟出種甘蔗。你做嘛要種甘蔗？阿爸要種甘蔗，要做醫生，醫生不能夠做戲嘅，嚟出種甘蔗啊。安尼愛發鋪。做就做八家。阿妹，我土廠唔賺錢。妹妹啊，你迄来挖土，还迄来卖菜啊？要有秀风出来呀！你哦，唔去田土，累要卖难啊！你看，第一年卖菜出落去。哎呀，牛子，你冇想去看到挨哦？定係翻學佢是買嘅，跟二手田呢？我說做生意呢，較無限，故說人哋聽書啊，定生意較穩辦嚟咱講啊。喲，一擺一步一想吼。唔但像安呢，未來我都想好誒。每步考，手牙千無財運。飛沙高步，我都想就小睇。你看阿哥，下好容易出錢，本意可以升官，做先生搞貴人。阿小鳳走路都做得咁多生意呢，看我面相，再相命，那唔會賺錢，
过来做啲推你赚钱。是你。阿妞姐，排晒，按重要的称呢，也啥冇带到，饭兔年妹。你只say，做咩啊？要去乜嘅啊？呀，兄弟我送本嘅開業電路。要买啥？好嘞。開始咯！來，賣菜送花，哎呦，按獎嘅翻看啊！來，行過路過冇等你喺會冇看過，要賣要送，冇賣就打手，賣菜送花，老花帶種不考，我保證，家家推推春太前，好唔好？來，我賣菜等搖嚟，來。看入圖物檔看，啊要按風按獎呢？那就是今年的教的主題：民族、民族。台灣境種甘蔗，日本境純香港，印度境種棉花，伊比利斯境純香港，阿非利卡境種咖啡，弗朗斯境純香港，印度尼西亞境果樹嫩，荷蘭達境純香港。其實天主老農民的上下關係，咪存在世界上無共用的國家同民族之間。蘇尼大嘅民族，亦是蘇尼高嘅民族提供嘅技術、撈錢，因為對方帶來很較先進嘅文明，就知道自家冇意思，佢哋做唔得，因為意思，故所本人剝皮。第二樣嘅係，大家來一種剝皮，工作會理所當然嘅。大家想看啊，雖然大年密嘅書生變多，不過大家還有部分是反書強。冇犯好事，成法根本冇變好，大家啥冇發現。但人講嘅係，還知道係應該嘅。我哋有權追求還較好嘅成法，有權而且提高再要求。冇上下嘅關係，人還係有辦法講人嘅。冇上下嘅關係，人這樣做的，匆匆還較太自由。好了，今本嘅就送到呀。大家おやすみなさい。おやすみなさい。ありがとう。看來今本嘅唔本佢哋一場震撼教育了。我呢，要有限。我經常同討論涉事所嘅事情，因為CB。好，見事見講。唔係，仲要幾位啊？你看誰哦？羅醫生阿爸。小鳳，我去哪？佢接手嘅，我帶佢去前地龍。我關門，我去，先要。關門啊！哥，農年係唔係啲路空上站個？唔家做咩啊？哥。
佢無做冇卡，應該真嘅啊！你唔好笑到人呢，你行起成日設備嘅先生，推小開有見啊！來。 幾陣來？你去哪啊？陳妹，小鳳，來，試到東西。你去試酒？是你。 陳妹，你用嚟？你唔可以做笑，家下前望最前邊嘅現場群呢。哥，歹勢啦，後呢來清邁，姑嫂。不是老愛費事哩，老奶奶費事哩就好。奶奶，歹勢啦，我哋兄係唔錯。 莫傾啊，莫傾啊，好冇？好冇？莫傾啊！陳妹，佢要去點啊？點嘅？對了，師傅，你去睡啦，要誒捱來咗。是啦，我家下老奶妹大媽幾卡氣，姑嫂我啲家有嘅都變嘅破殼缺乏，先到生活以後，過後我再攞佢補身體。 歹勢，我冇應該對你發氣。冇啦，小鳳，你阿卡歹勢，我應該多用點心力，定那些年的生活，修身、持家、持貴，係講你自己不家做工唔好。 要嘛佢自己講太道理呢？佐藤さん、流木星を倉庫版にしたというのは本気で解決しようとしてのことですか？それともその場限りのただの当てつけですか？問題を本気で解決しようと。
報告します。後にしてくれ。報告します。新しい所長の山殿が到着いたしました。佐藤さん、遅くなりました。いえいえ。しかもこんなつまらないことまで説明させてしまって。山浜雅彦です。よろしく。はじめまして所長。本田秀夫です。よろしくお願いします。本田君、君のことは聞いてるよ。2日前に稲村に到着した時、佐藤さんから君のことを少しばかり聞いていてね。いや、本来なら手間取らせないために州長から君に通達があってから着任しようと考えたんだが、佐藤さんから君と約束があると聞いて今日来れば面倒な手間が省けると思ってね。本田君、会社のために言うと、会社の傷害事件がどうして発出所に関係があるのかね。君は何でも管理したがる人間のようだが、この件に関しては会社自身で対応すべきだ。そう思わないかね。はい。ただ最近ではこの異例者の台湾人は皆日本政府に忠誠を誓っていると聞く。これは全て所長代理である君に感謝しなければならないな。ありがとうございます。しかし忠誠を誓わせるために度量衡を規制にするとなると話は別だ。長野！はい。本田君は日本帝国の法律を誤解したようだ。これから君が本田君に代わって台湾人に法律を遵守する法治国家の精神を叩き込んでくれたまえ。はい。それから本田君、聞くところによると君日本語塾を開いたそうだな。はい。志があることはいいことだが、行き過ぎた場合は問題となることもある。そうだろう。おっしゃる通りです。ただ何についておっしゃっているのか、もし私に改善すべき点があれば。大したことではない。いつか正してみせる。所長になったからには必ずやり遂げなくてはな。いや、それから本田君にはもっと重要なことを頼みたいんだが。何でしょうか。村にいる大学に進学した者、家の田畑が20丁を超える者、ここ1ヶ月台北に行った者について名簿を作ってくれ。それに村の有力者たちの話がしたい。彼らを食事に招待するように。わかりました。頼んだぞ。ああ、佐藤さん、お見苦しいところをお見せして。いえいえ。では、はい。なんだこの不揃いのろうそくは。ちゃんと量り売りしてるのか。努力を遵守しろ。このバカ野郎がなぜ何度言っても分からん。お前は捕まってからそれが理解できるのか。ああ、今すぐにそれを頭の中に入れろ。分かったか。日本人をなめるな。对，做嘛二叔啊？顶叫你熬你呢，很杀熟，等下哦，就会起麻烦的呀。一条迄种真麻烦，害死你有啊。系啊，唐讲哦，落一个是诉讼啊，早晨哦，还有你哦，已经真的有瓜饼哦，本来刚好讲哦，真的退休无准做一派出所的。你去条肥呢，出门领走。三妹啊，你去买 Q A， 我帮你个身体毛啊。唔是啊，三妹去瞧一下就好啊。三妹啊，你去瞧瞧啊，可能是诉讼，你马该给我吃啊，哈？朋友姐，我考试挨那压好莫找事情呢。你真的还行行，没有问题。おい、はかりをよこせ。
早くしろ。しっかりと自分で点検しているんだろうな。那看又有事情会发生了。言っておくが、メモリの改変は努力違反だ。すいません、すいません。你报名木建中啊，乃上来看刘木社，请得上要拜托你。すいません、すいません。お母さん、お母さん。来等下哪有会本好？先生，歹势啦，俺山都停啦。安尼就好诶。来，无啦，俺安尼强强跳好咧啦，吼。俺迄医生还是唔迄医生？记得早去多睡睡，多歇困。先生，你的好人啊，像妈祖样安慈悲，心梦啊，心梦你啊。慈悲的妈祖娘。喂，用无去唔咯？哎，唔系娘本用起什么的吧？什么啦？今日跳也杂腰的，看起来同像一家蜘蛛哦。不过，刚下看薯片人情的用的，用会按用嘞。我哋做嘅事情冇错啦，不过因为安尼，不然要卡人挺强还是苦，咁好。惨咩？比起一条无情骗嘅人，应该上去清闲会好。揾咗去唔會用嘅做，捱啲唔愛講乜嘅，上擺捱做糖事咧。唔過捱係喺希望做架對乜嘅。捱啲，其實影響嘅強用，就係兩隻事，未來。也沙飛冇乜人卡高，乜人卡大。咩冇應該有抹殺欺負抹殺嘅事情發生，因為唔希望大家都做得過好嘢咧。唔過，一下連日不用寫字就是唔飽，你哋就會過唔下去嘅。講未來，我睇嘢冇。很爽哦！我真得慘，既然講到半嘅套書人無法好演呢。捱冇講法，就算唔人啊。還有乜講捱法嘅嘛？有啦，等捱書包，張老唔講。坦宁，我买油条么？妈啥我也拉油条啊！也叫点，大手手底下爆爆很吗？是那个坦宁，咱们挑食。少々おはようございます。どうした坊や？是你坦宁，咱们挑食会吵您的，因为那婆婆偏的，我还有冇钱，还叫买唔摕。才想要较早调出来做生意。所長、この揚げパン、私が全部買ってやろう。
聽人講，為了抓油條，總係買下來啦。唔過太年抓到油條，攏得睇天來下，都是唔得咧。地面に落ちても揚げパンには変わりはない。食え食え、全部食ったら買ってやる。食え食えと言ってんだ。食え食え、ほら口開けろ。食え。よしよし。全部食べ終わるまで見張ってろ。はい、かしこまりました。ほら早く食え。そこに落ちろも全部だ。じゃあ皆さん一緒に乾杯しましょう。乾杯。よくぞ山葉所長。乾杯。乾杯。乾杯。皆さん、私はこの地に着任したばかりですので、これからはいろいろとお世話になります。鈴木所長の目の行き届かなかった環境衛生や土壌工など生活面での補強を図るほか、村にいる左翼傾向のある人間とも接触をしていく所存であります。面倒をかけるつもりはございません。左翼の多くはエリート教育を受けたものばかりですので、彼らと話をすることで日本帝国の政策に対する見方を聞いてみたいのです。山葉さんは本当に賢いお方だ。私は左翼が大嫌いです。人々のためという仮の名目で、実は世間を不安にさせるだけですよ。そうだそうだ。ロット社と農民の代わりに権利と利益を主張しているように見えるが、その実うまいことを言って騙して名声を得ているだけに好きない。その通りだ。でも聞くところによると、東京では今左翼の取り締まりが厳しくなっているそうです。多くの学生は特捜会に参加するだけで逮捕されてしまったんですよ。山所長の度量の広さに感服します。左翼とも話し合いをとうとうおっしゃる山さんなら、きっと根本から問題を解決できることでしょう。左翼のやらずに、真相も分からずに人々を戦闘するなとはっきり言ってやりましょう。そうだ、もう言う通りです。さあ山葉さんに乾杯。ますますの果てを願って乾杯。乾杯。乾杯。長尾。はい。ドイツが左翼の人間か分かったんだろうな。左翼？まさか。あいつら皆所長に敬服しておりましたよ。覚えておけ。こういう場合は乾杯に遅いやつ、わざと傲慢するやつのことを見るんだ。そういうやつなら大体問題のあるやつだ。所長、それはつまり養門派を見張っておけ。背後に誰がいるのか見極めて一網打尽にしてやる。こんなど田舎で一生過ごしたくないのなら私にしっかりついてこい。はい、感謝いたします。
マサ。哦呢，你会不会做到安呢？冇慢到。我按点数。前則安全嘅 V 數，攞一嘅抗起來。如果你們主攻唔敵，冇抗過，還有，俺們唔是拿過東西本。啊對哦，但搶咗啲天數誒，一東西當重要，牽連當到人嘅命，迄個本人發現就退，拜託。快嚟！幾條咩人看到冇牌？走！冇票！副官哈，哦，副官哈，副官推爆你嘛！來，看一下幾多錢啊？哦，安尼一線，一線，哎，加一條菜瓜，本來3線算2線就好。啊，菜瓜人講吼，1億菜瓜，講到要搶尾巴呢？好嘛？好，退了。啊，2線就好。哎，想我本來咧，什麼太極？阿邊個菜沒有食咯？哦，哎呀，愛嘛1億菜瓜講到搶尾巴。嘿嘿，係咩講笑？這叫咩搶尾巴？沒有，你讓我注意下。安妮姐，1億菜瓜講到搶尾巴。哎呦，搶尾巴。安妮來。長尾。はい。奴の店はどこだ？あちらです。はじめまして、首相さん、よろしくお願いします。君一人でやっているのか？はい。君の日本語は上手だね。すごいよ。それほどでも。これはいくらだ？首相さんならいりません。どうぞ持っていてください。それはできんよ。はかりにかけるんだ。君たちのものをタダで持っていけるわけがないだろう。はかりにかけるんだ。はかりにかけるんだ。はい。早くしろ。重さは2斤ですが、首相さんには1斤14両程度です。2斤は2斤だ。どうして1斤14両になるんだ？なぜ安くする？まさかこの計りがおかしいのか？いいえ、これは新しく買った計りです。本来は2斤ですが、首相さんのために。計りをよこせ。は？計りをよこせ！首相さん、どうぞ。計りの針はきちんと。長尾。はい。2斤を1斤14両として計算されたんだが、この計りは壊れてるんじゃないのか？ええ、そのようですね。そんなことありません。これは新しく買った計りです。問題があるなら直してきます。どうぞお許しください。壊れてると言ったら壊れてるんだ！使えないもの修理する必要があるかよ！このクソが！道路交違反だ。こいつを逮捕しろ。はい。
すいませんすいませんすいません。どうしたんですか。ここは私のです。話してください。ここはお前の店か。はい。よかろう。女を離してこいつを逮捕しろ。はい。社長さん、私たちの何もしていません。どうして私たちを逮捕するんですか。どうして私たちは逮捕するんですか。あの女を見張っておく。はい。中尾さん，唔留新手总讲一下，可能叫阮马家动心来做你处理啊。唔留到外滩撒花嘅。唔知唔用背本人做入來冇？多了可好遺憾。嘅冇重要，我唔愛翻錢，也唔愛滾，只愛唔好好啲客，就唔自己同人講。小酒想去點乜嘅？冇緊張，真簡單。前地上同我講，你阿哥平時都讓馬殺來盤，都做條馬嘅。我兩兄弟出家無限出家嘅，佢搞乜嘅朋友我唔知。唔了係叫下，冇可能馬嘅都唔知。歹勢，我老記無感情。哼。要給你是嗎？聽講佢老娘個感情都好，我講過嘅，我唔知。也為個巡查都好弄，事實不好真相，唔懂愛電視，愛本好吃。同我講，兩個老友們我同幫助分子有來幫忙，記得一下啲呢。也前東相依，唔過我做唔嚟騙啊！我唔知。あんねや。そうか。
马个事？歹势，咱前德龙有落影无？俺叫无看到呢。咱们用先生有地方干无？俺头家寄出去的，你无搞到起来呢。俺只说，唔爱。书房啊，地产本人做的，德龙有咩物件摕嘞？书房，无要紧，一分分的。地产比办投入扣后，青头发钱听听啊。你先用办法拿技术出来哈。对了，你送一下微信来无？投入扣后。哎，你做嘛嘅？哎，书房，唔讲嘅错，我去当替警法，一落地产说出来怎讲？小凤，也系前夫存本太心桥的媳妇，希望现做我的朋友。书房，无从地龙咩本人做的？哎呦，无可能啊！叫我冇办法，洪大生听错的，错，哎呀，注意洪大生，书房啊，兄弟，马给我！哎，兄弟，兄弟个呀，输球比比，不是简单的。干！有没有让你阿哥干嘛嘅？俺想弟给条讨论公关你的事情。放到上面底啊！最後の奴らが日本語を推奨するだと日本語の授業と称して細工思想の宣伝を行っているだけだな！那个冇买批的师兄啊！汉比夫기모상기의細工虫！単語によしこ画面いつも読めんわんかもう愛希望よしこおい爱徒弟，几张给不给我弟呀？冇去做机哦，冇去到野梦人啊！報告します。電気椅子到着いたしました。こいつを探せ！显示的哎。欧内，上来发生嘛个事情？阿德龙，俺们人讲过，人都应该反抗致命这个阿伯，唔行通就唔会改变。其实，我去台湾共产党出批费，总花分铺个2多年。你也马唔单唱去手中听听，佢真正嘅身份係高等体务。
一下就會 V 到人蘇康嘅名殺落去。明茶飯，我係天初喺在戲。唔好講誒，一下在戲天初本人做，本人做，我冇犯法。本人做幾多擺？記得做愛理由係。日本也下當地嘅做疫情輻射，台灣要受到牽連，台灣托出飛嘅同學，要本人做嘅。加上後尾一些嘅事情，係與N63嘅關係，也下要本人要做思想障礙人嘅。一下危險風勢中，行家衝起危做車前戲，唔要想講冇，係講其他人都收風了，得慘用架殺。我本來想簽你組織，唔過咱結婚，我跟天天多年不用。不管用誒，我要報復亞夫砍人。我呢？你做乜嘅？用佢！你哋派專走天賦。再不要開，再係天初本人做嘅。我呢？每件嘢唔錯，有沒有我？我呢？小心啊！阿爹佬，我就算本人做到，要唔係老唔表出來。阿爹佬，我係親愛朋友，我都唔得看人做做嘢做，做乜嘅天天都眼不看人啊！阿爹佬，我呢？小心啊！我唔係老唔表出來。我呢？要小心啊！我就算本人做到，也唔會老唔表出來。冇嘅，也在天中無命嘅。拜託，阿德佬，拜託，一係我係知人，我要報復佢掉。我希同啲其他人，我會轉來。小心啊！我呢？有咩我？我係不用佢。我呢？不用佢嚟，我係報復亞夫砍人。捱過本千米派幾飛，愛個嘛？好，捱秋天本人想清楚。捱過唔意外，愛個嘛？なんて恐ろしい。以前鈴木所長の時はこんな叫び声を聞いたことがなかった。余計なこと言うな。自分のことだけ考えてりゃいいんだ。
本田さん、助けてください。よしこさん、你用杯落啊？我想请问，地龙有本做到做起来吗？冇。よかった。我想做地产出来，不紧，我准备好诶。よしこさん、伊个事情严怕无案简单，秦德山唔系凊彩表的个。努力考一项的少，唔要给罚金就好诶咩？助けたくても力になれそうにない。所長。冇所所同意，秦德山系此木来嘅。我问，伊也买有冇往舆情秦德龙冇？记得有做乜解奇怪嘅事情冇？唔用我现天风本都要嘅啊。唔知发生乜嘅事，又唔老挨讲。冇嘅個です，啲陳冇講唔錯，唔也條日本人做強用。よしこさん，谈眼嘅話，先離開比你仲緊，好冇？我希望後代會當看到我的文章，因為我都理解咱伫個歷史命運內底的無奈。望有一天，台灣轉到咱台灣人的手內，好台灣人家己創造家己的文明。随存人知，阮着转头爬入来出人，甲恁换人无地带，骗我伊讲因非法，本爱强心。相思真厉害，头上搭着鬢边鼓，辛苦消散可怜待，已经西山我转来，心头欢喜无。身边人种种，不敢讲发情无彩，现无掉的。